同じ知識を持つ二人が、なぜ異なる結論に到達するのか。問題は、何を知っているかだけではない。どの価値を守り、何を優先し、過去の経験をどう適用するかにある。判断は、一つの機能ではない。基本価値、欲求、自己同一性、倫理的境界。その規定となるのが、人格核、L0。そこに、評価尺度と優先順位を定める判断軸、L1。さらに、過去の状況、選択、結果、自己評価を蓄えた判断判例、L2 が重なる。本理論では、この3層を一体の判断核として保存する。そして、判断核から独立して更新され続けるのが、現在知識、L3 である。選択した一つの判断核を、現在知識へ接続する。これが、判断核階層理論の基本構造である。ここからは、この構造を保存する理由を考える。人間の判断は、知識量だけでは決まらない。活動量、責任範囲、意思決定の反復頻度、探索範囲、リスク許容度にも依存する。これらは、役割、身体状態、環境、そして欲求の充足によって変化する。そのため、知識は増え続けても、判断機能は同じ軌跡をたどらない。現在の自分が、すべての課題で常に最強とは限らず、過去の高稼働期に形成された判断核が、現在より有効な領域もあり得る。ただし、これは一律の加齢劣化を主張するものではない。判断機能が、領域と時点によって異なる軌跡を取るという設計仮説である。そこで判断核を、年度別の自己完結したリリースとして保存する。候補はいくつ保存してもよい。だが、稼働する判断核は、常に一つだけである。目的に応じて一つを選び、人格核、L0、判断軸、L1、判断判例、L2 を一組のまま有効化する。異なる年度の層を混ぜてはならない。選択した判断核だけを、更新され続ける現在知識、L3 へ接続する。階層とは、知識を過去へ戻すことではない。過去の判断核を、現在の知識で再稼働させることである。ここまでの構造は、本人の判断を再現する判断クローンのための設計である。一方、独立 AI エージェントには、別の参照規則を与える。AI が参照できるのは、現在知識、L3、依頼情報、そして外部証拠である。人格核、L0、判断軸、L1、判断判例、L2 にはアクセスさせない。名前空間、参照権限、コンテキストの境界によって、判断核を構造的に遮断する。ここでいう客観性とは、絶対的な中立ではない。本人の判断核から独立した推論系である、という意味である。その役割は、事実確認、反証、代替案、リスク、見落とし、そして不確実性を示すことにある。同じ依頼と同じ現在知識に対して、二つの推論系が成立する。一方は、選択した判断核を現在知識へ接続する判断クローン。内在的判断として、その時点の価値観、判断軸、判断履歴に整合する案を出す。もう一方は、判断核を参照しない独立 AI エージェント。外在的判断として、反証、代替案、リスク、見落としを出す。本理論の標準ルールは、二つの出力を自動統合しない、OR方式である。目的に応じて、判断クローン出力か、独立 AI 出力かをユーザーが選択する。必要なら個別に比較できる。しかし、最終的な意思決定と責任は人間が保持する。
判断核感想理論が保存しようとするのは、過去の知識ではない。ある時点の自分が何を重視し、どのように考え、何を根拠に決めたかという判断の構造である。知識は更新し続ける。判断核は選択可能な形で残す。そして、独立 AI は、その外側から問い直す。過去の判断力に、現在の知識を与えること。必要な場面では、第三者の推論形を選べること。それが、ディシジョンコアリプレイスメントセオリー、判断核感想理論の基本構造である。